いつもの炊飯器でお米をおいしく炊く方法とは、炊飯器で米を炊くとき、氷を入れて炊くといつもよりおいしくなるんです。沸騰するまでの時間が長い方が甘みが増すと言われています。1合につき氷1粒が目安です。水量は氷の分減らすのをお忘れなく。油揚げは電子レンジで1分間加熱すると簡単に開けることができます。いなり寿司などの時、破けたりするとがっかりしますよね。油揚げは加熱することで断然開きやすくなるんです。カチカチに固まった砂糖は電子レンジでサラサラになります。お皿にあけて約5分加熱するとサラサラになります。量によって時間を短くしてみてください。肉を柔らかくする方法です。コーラ、ビールなどの炭酸飲料につけます。肉を弱酸性にすることで柔らかくなります。パイナップル、キウイフルーツにつける。これらの果物に含まれる酵素が肉を分解し柔らかくしてくれます。ただし、つけすぎは NG です。ハンバーグをこねた後の手の汚れは砂糖で落とせるんです。砂糖小さじ1杯を手に取り、10秒くらいこすり合わせて流し、それからハンドソープで洗うとすっきりときれいになります。手についた魚の匂いは大根おろしの汁で落とせます。魚の生臭さの成分アミンを大根に含まれる酵素が分解してくれます。汁を絞ったおろしは魚と一緒に添えれば一石二鳥です。ニンニクを食べた後の嫌な匂いは生のリンゴを食べると消えるんです。リンゴに含まれるポリフェノールと酵素が胃の中でニンニクの匂いを消す働きをしてくれます。4分の1くらいの量で OK です。密閉容器、タッパーなどについた匂いは海水を入れて2分間振ります。容器の半分ほど水を入れ、塩を大さじ3入れて振ってみてください。浸透圧の働きで容器に染みついた匂い成分を塩水が吸収してくれます。ホットプレートの焦げ付き汚れは氷で取れます。簡単に汚れを取った後、熱した状態でしつこい汚れの上に氷を置きます。氷が溶けると汚れも浮き上がってくるので拭き取るだけなんです。シャツの袖汚れを落とす方法です。食器用洗剤をつけてこすります。袖汚れの正体は皮脂、つまり油です。食器用洗剤が効果的に皮脂を落としてくれます。ミートソースなど食べ物汚れにも効果抜群です。水に溶かした酵素系漂白剤重曹を塗ってアイロンのスチームを当てます。頑固な袖汚れにはこちらを試してみてください。漂白剤に重曹をプラスすることで最強の洗浄力、そしてスチームで完璧です。白ワイシャツにおすすめの技です。色や柄物にはご注意ください。タオルをふっくら仕上げるには干す前にブンブン振り回すんです。タオルを2つ折りにして端っ側の真ん中をつかみ前後5回ずつ振り回して干すとふっくらにタオルが仕上がります。
通の軍手は万能雑巾に早変わりします。軍手をはめて棚のほこり取りや雑貨、ガラス製品を磨きましょう。細かい作業ができ、隅々まできれいになります。汚れたら捨ててもいいですよ。お風呂の鏡についた水垢は酸できれいになります。水に溶かしたクエン酸、お酢でも OK です。それをキッチンペーパーに染み込ませて鏡に貼り付けておきます。剥がして磨けばピカピカになります。静電気でまとわりつくスカートにはハンドクリームを足に塗ります。スカートが触れる部分に塗るだけです。ストッキングの上からでも OK です。ハンドクリームの水分と保湿成分が静電気を逃がします。風邪をひきそうな時は首の後ろを温めると良い。体が冷えると免疫力が低下し、ウイルス感染を招きます。首の後ろにカイロ、タオルや布で巻いたのを当てて温めると体調が回復しやすくなります。喉の痛みには大根を蜂蜜漬けにして汁を飲むと効きます。大根の消炎作用と蜂蜜の抗菌作用で炎症を和らげてくれます。副作用の心配もなく体に良いものなので子供にもおすすめです。苦い薬を飲む前に氷を舐めると苦味を感じません。氷を舐めることで舌の感覚が麻痺し、すぐに薬を飲めば苦味も感じないので、薬が苦手な子供にもおすすめです。喉に氷が詰まらないように注意してください。体脂肪を減らすには毎日風船を膨らませましょう。風船を膨らませるときは自然と腹式呼吸になり、これが体脂肪燃焼に効きます。ハードな運動が苦手な方におすすめです。ストレス解消にもなります。逆上がりができるようになるための方法とは。逆上がりにはお腹を鉄棒に近づける筋肉が必要です。2枚つなげたタオルで腰と鉄棒を結ぶと体が覚えてくれます。子供の場合、必ず大人がついて見ていてあげましょう。食費は1ヶ月分を封筒に入れると無駄遣いしなくなります。決めた金額を封筒に入れて管理すると自然とその金額内で収めようと行動するようになります。騙されたと思って一度やってみてください。切れた乾電池はこすると復活します。こすった摩擦熱で電池の中の材料をもう一度化学反応させて使えるようになる仕組みなんです。うまくいけば2週間くらい長持ちすることもあります。リモコンや時計など電力が少ないものほど効果的です。高速道路は遅く走っても捕まります。高速道路は最低速度以下で走ると捕まるんです。制限速度が80キロの高速道路を120キロや130キロで走ると速度超過で警察に捕まります。これはみんな知ってますよね。でも逆に高速道路を最低速度よりも遅いスピードで走っていても
警察に捕まってしまうんです。高速道路の最低速度は50キロと決まっているので、それ以下のスピードで走るとスピード違反で捕まってしまうんです。違反行為名はそのままで最低速度違反。点数は1点、反則金は普通自動車で6000円となっています。人間とチンパンジーの DNA は 99% は同じなんです。たった 1% しか違わないんです。あなたが偉く見える人もチンパンジーと 99% 変わりはないんです。だからあなたが失敗したとしてもそれは当たり前のこと。偉人をよくよく調べてみるとかなり欠点もあることに気がつきます。そうなんです。人は完璧ではないんです。なぜなら 99% はチンパンジーと同じですから。毎晩寝る前にその日良かったことをたった3つ書くだけであなたの人生は幸せになります。ペンシルベニア大学の心理学者マーティ・セリグマン教授は毎晩寝る前に良かったことをたった3つ書くことを1週間継続するだけでその後半年間にわたって幸福度が上がることを証明しました。たった3つ良いことを書く。これを継続するだけで幸福度がどんどん貯金のように積み上げられていきます。地動説を唱えたため宗教裁判にかけられてしまったガリレオがそれでも地球は回っていると言ったのは有名な話ですが、実際は裁判が終わってクタクタになったガリレオがああめまいがする、まるで地球が回っているようだと言っただけのことなんです。水をたくさん飲む人は幸福度が高い。水をたくさん飲む人の 67% が非常に幸せと回答したのに対し、十分な水の量を飲んでいない人の中で非常に幸せと回答した人はわずか 21% だったんです。それだけではなく、1日にグラス10杯分の水を飲む人は 82% が自分を非常に精力的であると評価し、67% は非常に成功していると感じているということなんです。水を多く摂ることは幸福度や自己肯定感の高さに関係しているんです。幸せになりたいなら水をたくさん飲むことなんです。目安は 2.5 リットルから3リットルくらいです。世界に誇れる日本人が発明したものランキング1位から10位。1位はインスタントラーメンカップヌードルです。2位は青色 LED 発光ダイオード。3位は温水洗浄便座。4位は自動改札機。5位はカラオケ。6位はレトルトカレー。7位は乾電池。同一7位は電気炊飯器。同一7位は胃カメラ。10位シャープペンシル。10位消せるボールペン。12位
使い捨てカイロ。13位、コンパクトディスク CD です。14位、冷却ジェルシート。15位、自動車用エアバッグ。16位、魚群探知機。他にもまだまだたくさんあります。世界を変えた日本の発明品はトランジスタラジオもそうです。コシヒカリ、回転寿司、苦悶式教育法、軽自動車、50cc のスーパーカブ、NC 工作機械など、たくさん日本の発明品はあるんです。これからもたくさん発明品は出てきます。病気になりたくなかったら腹を立てない方がいいのは本当なのか。腹を立てると胃の周りの平滑筋が縮み、その作用でいつもは斜めの胃が吊り上げられて立った状態になります。まさに腹が立つのです。胃が痛い時もやはりこのような状態になるから、腹を立てると胃が痛くなるのは当然なんです。胃潰瘍、糖尿病、リウマチ、動脈硬化など腹を立ててばかりいるとかかりやすい病気はいくらでもあります。腹が立ったら10分以内に気分転換すれば体への悪影響は避けられると言われています。ストレスは体に悪いと思えば体に悪くなりますし、ストレスは体にいい影響を与える。体にいいと思えば良くなります。寝返りをよく打つ人は胃潰瘍になりにくい。ストレスが原因で胃が痛くなり、胃潰瘍になる人が増えていると言われていますが、胃潰瘍になるかならないかは寝相とも関係があると言います。宇都宮のある病院で行われた聞き取り調査によりますと、普段あまり寝返りを打たない人に胃潰瘍患者の多いことが分かりました。寝返りを打つと胃の向きが変わるので、同じところに強い酸性の胃液がとどまらないからであるということです。心配事で夜中に目が覚めたら寝ている向きを変えてみましょう。右側を下にして寝ると心が安定してリラックスして幸福度が増して寝れます。左側を下にして寝ますと心が不安定になり安心せず眠ることがなかなかできません。ぜひ右側を下にして寝てみてください。毎日なぜ睡眠をとらなくてはならないのか。睡眠中の脳を調べると、タンパク質の代謝が活発に行われているので、起きている時より 20% も血流が増えていることが分かっています。起きている時に脳を使って生じた疲労物質を取り除いたり、消費してしまった脳内物質を補給したりするのが睡眠の主な役割です。体は横になるだけで疲れがかなり取れますが、脳は眠らなければ回復しません。ぐっすり毎日眠ることが脳を元気にする必要条件と言えます。日曜日だけぐっすり遅くまで寝ていると時差ボケを起こして、その後1週間は酔っ払い状態と同じ酩酊状態になってしまいます。毎日規則正しく同じ時間帯に起きることが大切なんです。日曜日だけ遅くまで寝てますと1週間酔っ払い状態で働くことになります。そしてまた日曜日遅くまで寝てますと
また1週間酔っ払い状態で働くことになります。だから毎日同じ時間に起きることが大切なんです。ロケット鉛筆とは、1970年代に日本で発売されたロケット鉛筆は、当時の小学生を中心に人気となった押し出し式の鉛筆なんです。芯が丸くなってきたら、芯先をスポッと外し、後ろに入れて次の芯先と入れ替える仕組みなんです。削る手間がなく、そろばん教室やそろばん検定試験でも使われていました。羊羹はなぜ日持ちがすこぶるいいのか。羊羹は水分を含んでいるので、腐敗菌にすぐやられそうだが日持ちがいい。なぜかというと、大量の砂糖を使っているからなんです。腐敗菌の細胞に含まれている液より羊羹の砂糖濃度が濃く、菌の細胞膜から液が吸い出され活動できなくなるからなんです。だから羊羹は日持ちがいいんです。世界で最も取られている果物は何なのか。正解はブドウです。ブドウは世界で生産されている果物の約4割を占めているそうなんです。ワインの原材料として大量消費されているというのが一番の理由なんです。ラグビーはなぜゴールではなくトライなのか。ラグビーでは相手のゴールエリア内でボールを地面に着地させることをトライと呼び、得点となります。得点を決めたのにトライというのは、もともと得点への挑戦権を得るという意味だったためなんです。車のナンバープレートにない文字は何なのか。まずひらがなではお、し、へ、んの4文字は使われていないのです。この4文字が使われていない理由は、おはあと形が似ていて視覚的に誤認される恐れがあるためなんです。しは死ぬを連想させ縁起が良くないためです。へはおならを連想させイメージが良くないためです。んは発音しづらいためなんです。カフェオレとカフェラテの違いとは。カフェオレはフランス語、カフェラテはイタリア語で、どちらもコーヒー牛乳という意味ですが、使うコーヒーが違うんです。カフェオレは普通のドリップコーヒーに温めたミルクを入れますが、カフェラテはエスプレッソ、沸騰の蒸気圧を利用して抽出したもの、そのコーヒーを使っているんです。海水魚を淡水に入れるとどうして死ぬのか。魚に限らず地球上の生物の体内の塩分濃度は約 0.9% です。それに対し海水の塩分濃度は約 3%。海水魚は浸透圧の影響で体内の水分が体外へ放出されますが、それを補えるような進化をしています。淡水魚は逆に体内に水分が入ってくるのを体外に放出する仕組みになっています。そのことを踏まえますと、海水魚を淡水に入れるとどうなるか。体内に
水分が入ってきますが、放出能力を持たない海水魚は体内の塩分濃度の低下によって死亡します。どれくらい持つかはわかりませんが、しばらくは泳げるでしょう。寝言に返事をしてはいけない。その理由とは、睡眠は脳の疲労を取るために大切なのですが、寝言と会話をすることで脳が反応し、眠りが浅くなってしまいます。睡眠の質が悪くなり、脳への負担が大きくなってしまうと考えられています。寝言に答えたことで、寝言を言った人が目覚めなくなってしまうことはありませんが、睡眠を邪魔しないために寝言には答えない方が良いでしょう。ベースアップと定期昇給の違いってのは何なのでしょう。ベースアップは賃金表を書き換えることによって企業全体の給与水準が一律に上がる一方、定期昇給は年に1回など一定のタイミングで昇給する点が違います。一般的に定期昇給は勤続年数や仕事の成果に応じて基本給が上がりますが、企業ごとに昇給のタイミングや評価基準は異なります。うるう年とはなぜ2月なのか。結論を申しますと、2月だけ28日しかないのも、うるう年に日数が変わるのも、どちらも古代ローマで使われていた暦において、現在の2月にあたる月が1年の終わりの月だったためなんです。現在私たちが使っている暦は古代ローマの暦が元になっているんです。カフェと喫茶店の違いとは、カフェは明るく開放的、喫茶店はレトロで落ち着いた雰囲気。カフェと喫茶店の大きな違いは、明るく開放的なカフェとレトロで落ち着いた雰囲気の喫茶店というイメージの違いです。しかし実際はお店のカテゴリーではなく、取っている営業許可によって提供できるサービスに違いが生じるんです。アイスクリームで知られているバニラとは、バニラは味ではなく香りなんです。味はありませんからバニラ味はないんです。バニラとは蘭科の植物の種子です。有名な高級アイスクリームの図柄に蘭の花が描かれているのを見たことはないでしょうか。蘭の種子を収穫後、複雑な発酵をさせることでバニラの香りの成分バニリンが生成されます。マダガスカルやタシチなど熱帯の地方が産地で、魅惑の香りが中世から重宝され、金よりも高価な値段で取引されていました。現在でもほぼ金に匹敵する値段で取引されます。バニラ味ではなくバニラ風味が正しいと思います。右翼と左翼の違いとは。ここでは日本の右翼と左翼を簡単に紹介します。右翼は愛国心を持ち、自分たちの日本の伝統と秩序をしっかりと守っていこう。安定的で現実的な人たちのことです。一方、左翼は日本の伝統や秩序は古いので、新しいやり方で人権や自由、平等を大切にしようという革新的で
理想的な考えを示します。リンスとコンディショナー、トリートメントの違いとは？明確な定義はありませんが、リンスとコンディショナーは同じものです。毛髪表面に付着してシャンプー後の髪の状態を良くします。トリートメントは毛髪部分に浸透して内部から髪の状態を整えます。AM ラジオと FM ラジオの違いとは？ AM ラジオは広範囲に電波を届けることができて、バラエティトークやスポーツ番組、ニュースなどを中心とした番組を放送しています。FM ラジオは高音質の特性を生かして音楽番組を中心とした番組を構成しています。焼き飯、チャーハン、ピラフの違いとは？炊き上げたお米を調理するのに使うのが焼き飯とチャーハンです。生のお米を炒めてからスープで調理して作るのがピラフです。つまり焼き飯とチャーハンは炊き上げたお米を炒めて作る料理で、ピラフは生のお米をスープで味をつけ、具材を入れて炊いて作る料理という明確な違いがあります。ガソリンを入れるなら日曜日が良い。価格競争をずっと続けていれば、その地域のガソリンスタンドは丸ごと潰れてしまいます。したがって地域のガソリンスタンドで話し合って下がりすぎた価格を戻す。その曜日が実は月曜日なのです。週末はお出かけなどで集客が多いので価格は下手に上げられず、自然と月曜日に値上げするのが定着したそうです。そして月曜日に価格を戻しても週末にかけての価格競争が再開されるというサイクルがあります。月曜日に高くなり、日曜日にかけて安くなるというのを覚えておいてください。雨の匂いの正体は？これはカビや排ガスなどを含む埃が水と混ざり、アスファルトの熱によって匂いの成分が気体となったものです。この匂いはペトリコール、ギリシャ語で石のエッセンスという意味なんです。サラリーマンの語源は塩です。サラリーマンのサラリーは古代ローマ時代に兵士に与えられた塩を意味するサラリウムが由来だそうです。日本でサラリーマンという言葉が使われ出したのは大正時代頃です。食事をした後に動くと横っ腹が痛くなるのはなぜなのか。消化と運動に血液を大量に使っているので、血液を溜め込んでいる臓器が急激に収縮するので痛くなるんです。シンガポール旅行に行く人は、チューイングガムが荷物に入っていないか気をつけてください。シンガポール国内ではチューイングガムの製造・販売をしていません。そして入国時の持ち込みや禁止なんです。罰金の対象になっているので注意してください。このガムに関する罰金は段違いに高く、違反するとなんと日本円で76万円もの罰金が課せられてしまいます。お子様とシンガポール旅行に行く際は必ず荷物の中にチューイングガムが入っていないことを確認した上で飛行機に乗ってください。夏になると花火大会やバーベキュー、
自然観察など屋外での遊びが多くなると思います。その時に蚊に刺されるのは困りますよね。蚊に刺されない方法。これ、虫除けスプレーを体中に塗りたくるよりよっぽど効果があるんです。足裏をアルコール消毒、または抗菌ティッシュでよーく拭くと蚊に刺されなくなります。蚊は最強の最悪の殺人者なんです。全世界で年間75万人が蚊によって亡くなっています。ベトナム戦争でもアメリカ軍は蚊によって多くの兵士が亡くなりました。それでアメリカ軍が開発したのがディートという成分なんです。今薬局で売っている虫除けスプレーの裏の成分表を見てみてください。ディート何%と書いてあります。これがアメリカ軍が開発した成分なんです。今現在ディートという成分は役に立っています。虫除けスプレーと足をアルコール除菌するなど2つを併用してみてください。虫に刺されることがかなり確率的に少なくなると思います。世界で最も硬い食品はなんと鰹節なんです。その鰹節は世界で一番硬い食材としてギネス認定を受けています。削られた後の鰹節からは想像もつかないかもしれませんが、その硬度は鉱物トップクラスの硬さを誇るトパーズや水晶に匹敵するほどです。大工仕事で使うカンナのような鋭い刃物で削る取るしかないのも納得します。年収800万円が幸福度の限界点、頭打ちとなります。経済心理学、行動経済学者でノーベル経済学賞受賞者でもあるブリヂストン大学名誉教授ダニエル・カーネマン氏らは2008年から2009年にアメリカで45万人を対象に収入や生活満足度、ストレスについての電話調査を実施し、年収と幸福度の関係を分析しました。そして年収と幸福度は比例するが、年収7万5千ドル、約800万円で幸福度はほぼ頭打ちになるとの研究結果を発表しました。福沢諭吉は人間は平等と唱えたのにもかかわらず、娘が彼氏を連れてきた時に身分が違うと別れさせました。これって矛盾しているのでしょうか。日本をかつて救った勝海舟を逆進呼ばわりするような人でした。学問のすすめは彼の作品の中で有名ですが、誤解している人も多いんです。天は人の上に人を作らず、人の下に人を作らずとは言っていますが、その続きがあります。しかし人に差が生じるのは学の有無によるものだ。だから学びなさい。這い上がってこいやという意味で学問のすすめを書いているんです。なぜ魚は殿様に焼かせろと言われるか。せっかちだと非常にまずい焼き上がりになるからだ。せっかちは途中で焼き加減が気になって何度もひっくり返してしまう。身が固まらないうちに触ると身が崩れるだけではなく、表面に浮き出した油が火に落ちて燃え上がり汚くなる。焦げることもある。とにかく触りまくると焼き魚はうまくない。殿様のようにおっとり構えてゆっくりじっくり
焼くのが良いのである。ビフィズス菌はなぜ善玉菌か。驚くべきことに腸には100種類100兆個以上の細菌が住み着いている。その中には消化吸収を助ける善玉菌もいれば、病原性大腸菌に代表される悪玉菌もいる。ビフィズス菌はこれら悪玉菌の増殖を抑え、また口から入ってくる有害な細菌の増殖も抑える働きがある。腸内の細菌バランスを保ち、消化を促すので、便秘や下痢に効果的というわけだ。納豆菌にも同じような働きがあり、この両者を摂取していると、いつも腸は健康に保たれる。クジラの肉はなぜ赤っぽいか。ある年齢以上の人は子供の頃クジラを食べたことがあるので知っているだろうが、その肉は妙に赤っぽい。赤黒いと言ってもいい。なぜだろうか。それはクジラは海中に長時間潜っているので酸素が必要になるからだ。酸素を筋肉に溜め込んでいる。血液の中のヘモグロビンとよく似たミオグロビンという物質がクジラの筋肉にはたくさんある。これが酸素と結びついて赤い色をしているのである。なぜカッパを見たという人は確かに見たと強弁するのか。カッパの目撃談をまとめると、緑色の体に甲羅を背負い、頭は皿状、手には水かきがある。口はとんがり、目はキョロキョロ。だいたいこんな姿だろう。頭の皿に水がある間は、水から這い上がっていたずらをする。目撃者は納得できないかもしれないが、動物学者によると、その正体はカワウソだろうという。カワウソの4本の足には水かきがあり、平べったい尾と平らな頭をしている。この尾をうまく使って水の中で立ち上がることができる。その姿がカッパに見立てられたのではないかというのである。カワウソはカエルや魚を食べる。オオバコはなぜ人に踏まれるところに生えているのか。子供の頃、穂で草相撲をして遊んだオオバコは、道端や広場など人が踏みつけ他の野草が生えないような場所に群生している。なぜかというと、もともと茎に高く伸びる性質がないので、他の野草が生い茂るところでは生存競争に勝てないからである。また、穂についた種は靴の裏にくっついて他の場所に運ばれ繁殖するので、人通りが多い方が何かと都合がいい。なぜ青梅を生では食べていけないか。梅がしっかりと熟す前の青梅には爽やかな酸味と風味があるので、そのまま生でガブリと食べたくなる。青梅を生では食べていけないということを耳にした方も多いと思います。では、なぜ青梅を生のまま食べてはいけないのでしょう。青梅にはアミグダリンという成分が含まれているからです。アミグダリンには体内にある酸素と反応するとシアンという物質に変化をし、それが中毒症状を起こす原因になっているからである。ただ、実の部分を1個食べたからといってすぐにどうこうなってしまうというものではなく、実の部分で
人が食べて危険だと言われている量は100個近くなのだそうです。どちらかというと、実よりも種の方の毒性が強く注意が必要で、青梅の種の部分には実の部分に比べてより多くのアミグダリン、青酸配糖体が含まれているそうです。大人もですが、特に体の小さいお子さんが誤って食べてしまわないように十分に注意した方が良いでしょう。見えないようにハエたたきを持っているのに、なぜ近づいただけでハエは逃げるか。ハエに限らず、ゴキブリや他の多くの昆虫も叩こうとすると逃げ出す。それはハエたたきを見たからではなく、空気の微妙な動きを感知したからである。その証拠に、ガラス容器の中にハエを入れ密閉しておくと、外から手を近づけても逃げない。しかし容器に缶をつけ空気を入れるとすぐ飛び立つ。タツノオトシゴの子はなぜオスから生まれるのか。水族館の水槽でしか見たことはないが、恐竜のような姿形のタツノオトシゴという魚がいる。この魚は他の魚と違って卵から生まれてくるのではなく、同じ姿形の小さな子供が親のお腹から出てくる。しかもそのお腹はオスのお腹である。なぜだろうか。実はオスのお腹というのは保育袋で、メスがその中に産卵し、オスが育てるのである。袋の中が稚魚でいっぱいになると、オスは一匹ずつ送り出すので、あたかもオスが出産しているかのように見えるんです。ミンミンゼミやツクツクボウシの羽はなぜ透明か。セミをはじめ昆虫の大敵は、動く虫なら何でもついばむ小鳥である。小鳥は動作が素早く目もいいので、見つかったら一巻の終わりだ。だから虫はそれぞれ見つからないよう保護色などで防御をしている。透明な羽のセミは、小鳥には羽を通じて樹木の幹が見えるだけであり、体は樹皮に似てわからない。だからじーっとしていれば安全だが、危険なのは移動するときだ。そこでセミはあまり長い距離を飛ばず、すぐ他の木に這いつくばり、小鳥に見つからないようにしている。四つ葉のクローバーを見つけると、なぜ幸運が訪れると言われるか。葉っぱや牧場のような日当たりのいい場所に生い茂っているクローバーは、三つ葉がほとんどで、四つ葉を見つけるのは難しい。このなかなか見つからないことと、四つ葉が十字架を連想させる形であることから、ヨーロッパでは昔から幸運のシンボルとされた。実を言うと、四つ葉は日当たりの良くないところではよく見つかる。光合成の効率が悪いと養分不足となるので、葉の数を増やし効率を上げようとするからだ。だから五つ葉や六つ葉以上も稀にある。しかし人々が四つ葉を探すのは牧場や原っぱなど日当たりのいいところなので、なかなか見つからないのである。ピーナッツも呼び方がいろいろ変わる。殻付きが落花生、皮付きが南京豆、
実だけがピーナッツである。玉ねぎはイチゴ並みの糖度を持っている。玉ねぎの糖度は 7% から 8% もあり、イチゴ並みの糖度を誇っている。中には糖度 10% を超えるものもあり、メロン並みのものもある。ここまで糖度が高いのになぜ食べた時に甘みを感じないのかは、玉ねぎに含まれるリューカーリルが原因で辛く感じるためです。玉ねぎを炒めるとリューカーリルと水分が抜け、糖分が濃縮されることによって甘くなります。枕元に玉ねぎを置いておくとよく眠れる。玉ねぎに含まれるリューカーリルの匂いは鎮静効果があります。なので匂いが効果があり、丸ごと置くのではなく、玉ねぎのスライスを2、3枚を枕元に置いておくと効果があります。玉ねぎの匂いはゴキブリの好きな匂い。宝山団子に玉ねぎが最も多く使われています。すべての野菜、果物の中で最も糖度が高いのは何なのか。それはニンニクです。ニンニクの糖度は 27% から48% もあり、野菜、果物の中でダントツの糖度を含んでいます。メロンの糖度 13% から 15% と比べてもダントツの糖度です。キュウリは世界で一番栄養素のない野菜としてギネス認定されています。キュウリは 90% 以上が水分だが、カリウム、ビタミン、カルシウム、鉄、食物繊維などバランスよく含んでいます。カリウムを多く含んでいるので、むくみや体内に蓄積された毒を出すのに役立ちます。じゃがいもは切れ目を入れて茹でるときれいに皮がむける。じゃがいもの真ん中に1ミリほどの切れ目を1周入れます。茹でた後、冷水につけるとさらに皮を剥きやすくなります。じゃがいもは悪魔の食べ物。昔ヨーロッパではじゃがいもは悪魔の食べ物として嫌われていました。ヨーロッパにじゃがいもを持ち帰ったのはコロンブスです。しかし当時の人々はじゃがいもの見た目を気味悪がった悪魔の食べ物という人もいました。悪魔の食べ物として思われていた理由の中で、種をまかないのに土の中で増える、栽培が簡単すぎる、ソラニン中毒を起こす人が多かったことが理由に挙げられます。ブロッコリーはキャベツの突然変異。キャベツの中で花が異常に発達する個体が現れてブロッコリーになりました。カリフラワーはブロッコリーの突然変異。ブロッコリーが突然変異をして白くなった個体がカリフラワーです。トウモロコシの起源は実は分かっていない。トウモロコシの歴史は古く、古代文明にも記憶が残っているほどです。テオシントという植物が起源だという説がありますが、実際には分かっていません。
トウモロコシの粒は必ず偶数です。トウモロコシの1本あたりの粒の数は大きさがどうであろうが絶対に偶数になります。トウモロコシが大きくなるときに分裂するため必ず偶数になります。野菜は農薬を使わないで育てられると、野菜自身が虫から身を守るために毒を持ってしまう。野菜は病原菌や虫から攻撃を受けると防御物質を作り出して抵抗しようとする。そのため食べた人にとってはアレルギー症状が出る場合があります。また苦味だったり味も微妙に変わってしまいます。本来植物が持っている防御本能なので、無農薬で育てれば当然機能するんです。レタスは野菜の中で一番食物繊維が少ない。レタスの食物繊維は 100g あたり 1.1g 含まれています。キャベツの食物繊維は 100g あたり 1.8g 含まれており、かなり差があります。食物繊維を摂りたかったら、レタスはあまりおすすめしません。大豆や椎茸等を食べた方が数倍食物繊維は摂れます。山菜には発がん物質を含んでいるものが多い。わらび、フキノトウなど山菜を食べ続けた人のがんの発生率が異常に高かった。また山菜は知識がないと毒性が高い植物と間違えることが多々あるので、かなり危険な食べ物です。大根はおろすと辛くなる。大根そのまま食べても辛くはありません。しかしおろすことによって辛くなります。それはおろすことで細胞が壊され、結合していた辛味成分が解き放たれるためです。わさびも同じようにおろすことで辛くなります。ごぼうの花言葉。ごぼうも花を咲かせます。その花言葉は、いじめないで、私に触らないでというものです。バナナは同じ遺伝子。バナナは挿し木で増やされており、遺伝子が均一になってきています。野生のバナナに種があるが、栽培されているもののほとんどは苗を株分けして栽培されています。同じ遺伝子を持っているので、病気が流行ると一気に絶滅してしまうこともあります。ドリアンは収穫したては臭くない。収穫して時間が経つと臭くなってきます。収穫したてのドリアンを食べたとしても、時が経てば体から匂いが出てきてしまいます。ドリアンの匂いは玉ねぎが腐った匂いと言われています。アダムとイブが食べてしまった禁断の果実はリンゴではなくイチジク。中東ではリンゴが育たないので、食べたのはイチジクではないかとされています。売られている牛や豚は殺してから1週間は経っている。日本の流通経路ではだいたい2週間はかかってしまいます。中には
1ヶ月経ったものも流通しています。ホルモンという言葉はスタミナ料理全般に使用してもいい。ホルモンの語源の説があり、昔は内臓全般は食べずに捨てられていました。方言でホルモンをホルモンと呼ばれていたためです。もう一つの語源が、当時臓物料理は印象が悪かったが食べると元気になりスタミナがつくので、イメージを変えるため生理活性物質のホルモンから名前を取ったようです。そのため元気になるスタミナ料理はホルモンを使用しても良いのです。最後までご視聴いただきありがとうございます。皆様に感謝して終わりたいと思います。